皆さんこんにちは。今日はですね、じゃん、山崎若菜さんのドラゴンのガチャガチャ4回回してきたので、こちらをねストレートコンプ目指して開封していきたいと思います。はい、こちらねソフビのドラゴン、めっちゃ気になってたんですけど、魔法使いとドラゴンがセットになったねソフビが山崎若菜さんが作られてるんですけど、それをガチャガチャにしたものですね。ドラゴンがガチャガチャになってます。これ全部で4種類あるみたいなので4回回してきました。いやね、4種類だからね、さすがにコンプリートあるんじゃないかなって思ってます。結構ねストレートコンプシリーズやってきてるんで、そろそろストレートコンプしたいなって思います。トゥンチャンネル。イラストめっちゃ可愛い。もうね、山崎若菜さんのイラストもめっちゃ好きなんだよね。開けます。一つ目いきます。せーの、あーピンク。ね、まずピンク出たけど、ね、ラインナップ見てみましょう。山崎若菜さん、広告やファッション、音楽、トイなど様々な分野で活躍。ユーモラスなキャラクターや鮮やかな色彩で独自の世界を作る。はい、ラインナップこんな感じ。これが確かソフビのねファーストカラー、オリジナルカラーで、このピンクのもソフビだったのかな、セカンドカラーかな。この2つはガチャガチャオリジナルのカラーです。まずピンク出ましたね。いや可愛いよ、絶対可愛いじゃん。はい、こんな感じです。なんかすっごい体勢じゃない。手が動くのと手が動きますとね、首も動く。うわ細か、ドラゴンのトゲトゲも細かいですね。え、顔がねめっちゃ細かい、可愛い。お腹が黄色で可愛いですね。うわ可愛いな、ピンク嬉しいな。オリジナルカラーは絶対欲しいけどね。一つ目はピンクのドラゴンが出ました。じゃあ次2つ目開けます。開けます。うわ緊張する。せーの、じゃん。2個目で買う。もう、うわショック。4つしかないからさ、絶対ストレートコンプできると思ってたのに2つ目で被った。え、怖いんだけど。3つ目開けるの怖いな。気を取り直して3つ目開けます、ね、開けます。怖い。せーの、じゃん。よかった。え、怖い。うわよかった、びっくりした。全然4つ被るとかもあるもんね。はい、こんな感じです。これめっちゃ綺麗、グラデーションがすごいですね。お腹のグラデーションと爪のところ、足とかも羽とかもちょっとグラデーションっぽくなってるのかな。すごい綺麗。黄色かわいい。3つ目はトイスターが出ました。これソフビに出てほしいな。じゃあ最後開けます。オリジナルカラーは欲しいけどね。いきます、4つ目。せーの、じゃん。あ、よかった。え、待って、オリジナルカラーまた出ないんだけど。え、ふんふんのガチャもノーマルカラー出なくてさ、え、今回も出ないってことある？ある意味すごいよね。うわ、惜しかったなぁ。あと1個だったんだけどなぁ。はい、4つ目、コットンキャンディっていう色だね。すごいカラフルな色。ちょっとね、淡い色が使われてて、これもめっちゃグラデーションが綺麗ですね。すごい。ちょっとメルヘンなドラゴンさんですね。この羽の外側が水色からピンクっぽいグラデーションになっててめっちゃ綺麗です。あ、よかった。まさかのね、このグリーンが出ない。グリーン欲しかったよ。はい。ということで、開封結果4体中3体出すことができました。ホットピンクとトイスターとコットンキャンディー。どれもね色可愛いですね。でね、私気になってるのが北海道のケールスタンドにあるこのねドラゴンのソフビのガチャがあるんですよ。1回1万円でできるらしいんですけど、ドラゴンのね素体のガチャがあるらしくて、北海道限定でねそのガチャが回せるので、もし気になった方は検索してみてください。はい、ということで今日は山崎若菜さんのドラゴンのガチャガチャストレートコンプ目指して開封してみました。今日も見てくださってありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。また見てねー。